旅行の達人。旅行の達人が運営する LINE アットに登録するとお得に賢くリッチに旅行するための無料情報を配信しています。毎年家族と一緒にハワイ旅行も夢じゃない。登録は無料。今すぐ概要欄から詳細をご覧ください。こんにちは、旅行の達人黒瀬美希です。今回は定番から穴場まで秋田の人気スポット10選を紹介します。秋田県には訪れてみたい観光地が数多くあります。ここでは定番から穴場までの秋田の人気スポット10選を紹介しています。どの場所も魅力たっぷりなので楽しめること受け合いです。この動画で紹介されてないおすすめがありましたら、ぜひコメント欄でシェアしてくださいね。まずはじめに生ハゲ館を紹介します。秋田県の男鹿市にある資料館が生ハゲ館です。生ハゲの里で広く知られる男鹿の自然や風習をはじめ、歴史ミステリーなど生ハゲのすべてに触れられる空間となっています。生ハゲ勢ぞろいコーナーでは多種多様な生ハゲの面や衣装の実物を展示。映像で見る360度の生ハゲは圧巻となっていて、大人でも一瞬ヒヤリとするような迫力があります。一度は訪れたい人気スポットの一つ。続いては乳頭温泉郷鶴の湯温泉を紹介します。十和田八幡平国立公園に位置するのが乳頭温泉郷鶴の湯温泉です。乳頭温泉郷の7箇所の湯では最も古い歴史を持ち、秋田藩主代々の湯治場だった由緒ある温泉。現在も警護の武士が詰めたとされるかやぶき屋根の長屋本陣も残っています。海外の番組や新聞などでも紹介されていて、一度は訪れたい人気スポットの一つ。続いては角の館歴史村青柳家を紹介します。道の区の小京都としても有名な仙北市の角の館町にあるのが角の館歴史村青柳家です。角の館を代表する武家屋敷となっていて、草花も美しい3000坪の庭内には刀や鎧兜のほか、秋田蘭画に伝統工芸品などを展示。喫茶店のハイカラ館やレストランもある人気スポット。続いては抱返り渓谷を紹介します。秋田県の仙北市に位置する渓谷が抱返り渓谷です。原生林の中を通る渓流と絶壁にかかる滝が美しく、東北の耶馬渓とも称されています。渓谷に着いてからすぐに目にするのが吊り橋の神の岩橋で、そこからの眺めはまさに絶景。遊歩道もきちんと整備されていて、新緑と紅葉の名所となっています。田沢湖や角の館からもほど近い人気スポットの一つ。続いては男鹿水族館ガオを紹介します。秋田県男鹿半島の海岸沿いにあるのが男鹿水族館ガオです。県内では唯一の水族館となっていて、400種1万点の生き物が展示されています。おなじみのホッキョクグマやペンギン、アザラシなどの動物が迎えてくれます。歩き回った後には男鹿の雄大な景色が眺望できるレストランで食事も楽しめます。続いては秋田ふるさと村を紹介します。鎌倉の町の横手市にある秋田県立のテーマパークが秋田ふるさと村です。全天候型の施設となっていて、屋内アスレチックをはじめプラネタリウムや工芸体験ができる工房などが揃っています。他にもうどん好きにはたまらない佐藤陽介の店など郷土料理も提供していて楽しめます。イベントやアトラクションも盛りだくさんの人気スポットの一つ。続いては親栖峡を紹介します。秋田県湯沢市の水瀬川上流にある峡谷が親峡です。全長およそ8キロあり、栗駒国定公園に含まれています。水瀬川の急流が長い年月をかけ両岸を深く浸食した V 字谷が親栖峡。春には新緑、秋には紅葉、そして冬には峡谷に下がる大きなつららの四角湖を楽しむことができます。上流すぐの場所には親栖峡温泉もあり、観光地としても人気。続いては堀田井の滝を紹介します。
秋田県の由利本荘市にある滝が発体の滝です。日本百名山の一つ鳥海山に源を発する小吉川の上流に位置しています。3つの滝でできていて、全体の落差は 57.4 メートル、滝の幅もおよそ3メートルからおよそ30メートルの末広がりの名瀑です。見どころあふれるトレッキングコースも整備されていて、紅葉の名所ともなっています。秋田県の名勝および天然記念物の第1号。次は秋田市大森山動物園を紹介します。秋田市街を眺望できる大森山公園の一角に位置するのが秋田市大森山動物園です。小動物との触れ合いを楽しめる仲良しタイムをはじめ、動物たちが食事する風景を間近で見られるまんまタイムなどが人気の動物園。動物たちの表情が近いので、家族で出かけるほか、デートなどにもおすすめのスポットです。そして最後に玉川温泉を紹介します。田沢湖の国立公園内に位置するのが玉川温泉です。昭和レトロな雰囲気あふれる温泉銭湯となっていて、良質な泉源が自慢の日帰り天然温泉です。無色透明な地下1700メートルから湧く温泉は、日本一の強酸性と日本一の湧出量を誇っています。多くの疾患や症状に対する改善が期待できる聞きの湯としても有名です。定番から穴場までの秋田の人気スポット10選を紹介してきましたが、いかがでしたか？どの場所も魅力あふれるところばかり、楽しめること受け合いです。旅行の達人が運営する LINE アットに登録すると、お得に賢くリッチに旅行するための無料情報を配信しています。毎年家族と一緒にハワイ旅行も夢じゃない。登録は無料。今すぐ概要欄から詳細をご覧ください。最後までご視聴いただきありがとうございます。よかったらいいねボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。